はいどうも、おもちもちもちももちです。学生時代と養成所がどんな感じだったのかというお話を以前の動画でさせていただいたんですけど、じゃあ一番本線だった構成作家の仕事ってどんな感じだったのかっていうのを、養成所出てから芸人辞めて行き着いたところまでお話ししたいと思います。結構リアルです。夢を奪う可能性があります。諦めが早かっただけだろという意見をいただく可能性がありますが、重々承知しております。それも踏まえてご覧ください。養成所を出た後、僕は事務所所属の芸人という肩書きになりました。再三僕が肩書きと言っているのは、ほぼ実動していないからです。大阪だと、まずオーディションライブで結果を残していくのが目標なんですけど、それ自体月1開催で、しかも大勢いる中でエントリー権が抽選みたいな感じだったんですね。他にも、同期で1年目ながら結果を残していく芸人を見たり、それと比べると自分が全然受けを取ることができてなかったり、そういうのをしているうちに、あ、向いてねえなぁ。で、半年ぐらいで気づいたんですよ。で、しかもデビューした年に霜降り明星さんのオールナイトニッポンゼロが始まるわけですよ。数年前までラジオ番組で採用数多かった人って作家になったりとかしてたので、こっちの路線も目指したいなって思って投稿を始めたんですね。そしたら MVP レースっていうのが始まって、初代で1位になれて、この知名度使ってなんか大阪でできないかなって思って、はがき職人上がりの作家さんにいろいろコンタクト取らせてもらって、今でもイベント定期的にしたり主催させていただけるようなつながりとか増えて、すごくありがたかったです。2代目から負けちゃったのと、他人生の迷宮に迷い込んじゃってちょっと時間無駄にしちゃったんですけど、先ほど言ったオーディションライブに1年ほどで音響側として参加させていただけるくらいにはお話しいただけるようになりました。でもやっぱりこれだけでは全然食べていけないわけで、もっとちゃんとした活動の仕方をしなきゃって思って、放送作家の求人に応募したんですよ。でも想像はしていたんですけど、かなり過酷で、週1勤務なんですけど、事務所12時間詰めとか、宿題ってのがあるんですけど、それの待機はほぼ24時間体制。1回宿題出しても締め切りまで延々手直し。普通に放送作家の仕事をされてる方からしたら当然だと思うので、全然ブラックだと思いませんし、ついていけなかった自分が悪いんですけど、結局投稿もしないと満足できなくて、投稿が採用されなくなってしまったり、投稿のために睡眠時間割いたり、バイトもしなきゃいけないし、事務所の仕事もあったりで、パッカーンいっちゃったんですよ。結局自分が一番したいことだったのに、自分の中で折り合いつけられなかったりとか、これのために大学出てからずっとやってきたのに、これできなかったら意味ないじゃんってなっちゃって、ガチで自殺まで考えましたね。寸前のところで親から電話来て思いとどまれたんですけど、そこから少し頭冷やして、まあ趣味でやれたらいいかなって、ちゃんと就職して休みの日程度にできることをやるみたいな。お笑いのために自分が笑えなくなったら意味ないですもんね。で、自分がこの業界に興味を持った時に、なかなか参考にできるものとか具体例を見つけられなかったので、もし他に興味を持っている人がいたら、華やかなイメージがある世界ですけど、それって本当に見えてる世界の一部分でしかなくて、底辺にはこんな人がいるんだよっていうのを知ってほしくて、その上で人生を犠牲にしてまで自分がそれをしたいかどうか考えてもらえるきっかけになればいいかなっていうのと、あとできる限り自分のやってきたことを伝えられたらいいかなっていうので、このチャンネルを作ることにして、趣味のお笑いと並行してやらせていただいてます。とまあこんな感じです。なんか最終回みたいになっちゃいましたけど、まだまだいろんな動画作っていこうと思うので、皆さん参考にしていただければ幸いです。僕もまだまだ趣味でいろんなことしたいので、よければご覧くださると嬉しいです。チャンネル登録とグッドボタンをいただけると励みになります。コメントやメールも受け付けてますので、よければぜひ。それではまた動画上げたらお願いします。